高橋雅子さん、当時16歳。その日は岡山県にいましたが、翌日広島市内に入り被爆しました。高橋さんは材木町に自宅がありましたが、その日は祖母の見舞いのため岡山県笠岡市にいました。翌日姉を探しに自宅に帰ると、姉はすでに亡くなっていました。高橋さんは戦後後生涯に苦しみました。現在埼玉県の被団協で被爆者の相談などに乗っています。今の平和公園の真ん中に材木町っていうとこありまして、そこに住んでたんですね。それで私は女子小を卒業しまして、3月に卒業して選考会いうとこへ入りまして、それで8月に被爆したんです。それで父はその当座呉の海軍軍需部の指定工場だったんです。だから工員さんとか女工さんとかそういう方たち5060人いたと思いますけども、それで材木町が本社で、それでうちの前に1軒とから同じ材木町にあと2軒作業場があったんですよね。で工場は当座爆弾でやられるっていうんで、白島とそれから南町とから大手町8丁目に工場があったんですよね。それで8月の初め頃に、あれは何日だったかな、初め頃に田舎に笠岡っていうところに父の母が一人住んでたんですよ。その祖母が脳溢血で倒れたんですよね。それでうちはちょっと地主やってたもんだから、小作の人から電話来て、もう多分先生は花嫁学園いうのをやってたんですよね、田舎で。だから先生はもうダメだろうって、だからお葬式の支度しに来てくれって言うんで、じゃあとりあえずっていうんで、私と母と妹と3人で紋付き持って、それで田舎へ急遽行ったんですよね。それで残ってたのがうちの父と姉と、で姉の同級生が事務員でいたんです、松永さんいう人が。それで浜子さんが一人じゃかわいそうだからっていうんで、その人も泊まってくれてたんですけどね。それで行ったけども、おばあさんはすぐ死ななくって、昏睡状態がずっと続いてたんですね。だから私たちはあそこで足止めされてたんです。そしたら父が8月5日の夜11時半ごろに笠岡へ来たんですね。それ軍から命令が来て、広島も危ないから工場を疎開させろという命令が出たから、で田舎にその工場の契約に来たわけですよ。でそれとおばあさんの見舞いを兼ねて田舎へ来たのが5日の夜11時半ごろです。お父さんが。そうなんです。それでその友達も泊まってくれてたし、から姉と2人が結局留守番してたようなことなんですよね。それで私たちは来る日の朝6日の朝になっても何にも知らなかったんですよ。で父はもう朝早くからその工場の契約に行ったり、笠岡の町に用があるから銀行取引があるからとか言って、早くに出ていかなきゃいけないからっていうんで出て行ったんですよね。それで行ってから間もなくすぐ戻ってきましてね、銀行行ったけど広島と何も連絡が取れない、これはおかしいっていうようなことで、それで銀行の人が駅に行ってみれば分かるって笠岡の駅に行ったらしいんですよ。そしたらもうそこへすでに怪我人がわーっとね降りてきたらしいんですよね。それで聞いたら広島から来たって、あんたたちはどういうあれかって言ったら、ピカッと光ったから目つぶって目開けたら町がなかった。うちの父が「そんなバカな話がありますか」っていうよ、じゃあ行ってみなさいっていうようなことを言われたいうんで、父が慌てて戻ってきたんですよね。じゃあ広島行かなきゃ大変だということで、うちの家どういうふうにして行ったかそれも覚えられないんですけども、橋も落ちてたし、でもとにかく夢中で父の後ろを洋服持ってね、一生懸命
ったのを覚えてるんですよね。それでうちの家までたどり着いた時にちょうど台所の揚げ蓋があるんですよね。こう台所こう床をちょっと上げますとね、下に練炭をいっぱい買い込んである。そこの上に姉がこう座ったまんまでお茶配ってたらしいんですね。だからその練炭に火がついてて、行ってみるともう練炭がカッカともう燃えててね、でその上に姉のお骨が真っ白いお骨が一歩も動かないで全部ありましたね。で金歯も頭のピンも全部開いましたけど、それがまだやけどするほど火の中ですからね、熱くってで水だけはピーッと出てるんですよね。水道管が破れたのか。それでそれをみんなで一生懸命こう水を何も汲むもんがないから手でこうしてシュンっていうのをもう一生懸命こうして消してやけどするようなお骨を一生懸命こう拾って、それでこっちの方事務所の方を見ると松永さんが亡くなってる。それから一つ道を隔てた前に石崎ってこうガラス屋さんがあったんです。そこの上がうちの作業場でしたからね。でそこにも上皇さんがお骨がある。それからもうちょっと離れたところ郵便局があって、郵便局の前に堀ってこう履物屋さんのお家を借りてたん。そこの奥がやっぱり作業場だ。でそことかいうとこ行って、できるだけお骨をこう拾ったんですよね。それも全員が全部お骨になってるわけじゃなくって、半焼けの人もいるし、でこう洋服をちぎったりなんかしてはちょっと拾ってはして少しずつこう拾って、それから材木町の次が天神町なんですけど、祖母を一生懸命探しに行ったけど祖母は全然わからないんですね。どこでどうなっちゃったの。もうほいでそう暗くなりますしね、もうそこでもう野宿するしかないっていうんで、もうそこへちょっとゴロ寝みたいな格好でしてたんですけど、だけどなんかこう音っていうか響きっていうかなんかわーっと聞こえてくるのが何かわからなくって、でその音の方へこう行ってみると大正屋呉服店の中とかね、それから本川小学校の中とか怪我人がダーッとこう寝てる人たちのうめき声が風に伝わってこう来るんですよね。それで本当に飛び上がるほどびっくりするような感じでね。それから私も体が非常に悪くって子供連れて結局主人は丈夫だしね、子供連れて離婚して本当に自殺を仕掛けたり2回ぐらい自殺未遂やったり、いろんな生活を本当にもう茨の道をね歩かなきゃいけなかった生活をずっと続けたんですけども、